鍋よしチャンネル、略してなべちゃんどうも、ひらがな渡辺、カタカナよしこです。私は今大自然に囲まれております。じゃーん。そして感染防止対策とですね、もう一つすっぴんということで、マスクを着用させていただいております。さて今日はですね、動画で、渡辺、不器用っていうのは皆さんご存知の通りなんですが、そんな不器用な渡辺がですね、薪割りを必死のパッチでやろうと、それを皆さんに、ご披露しようと、ご披露っていうもんでもないですけれども、頑張ってガシガシ割りたいと思いますので、皆さん最後までお付き合いよろしくお願いします。多分喋り少なめだと思います。頑張ります。今回はこういうナタを使います、皆さん気をつけてくださいね。出せない、こういうやつでございます。これを全部、この許可いただいた場所で、割っていきたいと思います。ひたすら割っていきます。怖い。いい割り方をご存知の方いたら教えてください。っていうか、声聞こえてますかね。最悪。楽しんでくれてますか？大丈夫かな、この動画。ちょっと大きいかな。
初心者ですからおぼつかないと思いますけど、必死です。でもこういう作業嫌いじゃないです。よしよし。わあ。楽しんでくれてますか？イエーイ。節がある。どうしたらいい？力技。ごめん。喋る余裕が全くないです。ひたすら割ります。誰得な動画になってる気がしなくもない。喋ってもこの木を割る音で全く
声が聞こえてないんじゃないかと思いますが、いかがでしょうか。心に火をつけて飛び立つ魂に送るよ I don't die。 メガネがずれる。巻き割りって無になれるからいいよね。これは僕なんと危ない。びっくり。楽しんでくれてますか？大丈夫かな、今回の動画。
こうか。割れない。割れない。割れない。こうじゃないの？木目的には違うのね。危な。危険なのでやめましょう。ダメだった。ダメだ。というわけで薪を割ってみた。いかがだったでしょうか。面白かったっていう人はいいねボタン、そしてチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。では次回の動画まで元気にお過ごしください。お疲れ様でした。